これ食べてもいいの？うん、だって顔の方までいっちゃってもいいんですよ。私はいいよ、私はそれで化粧が落ちてもこりゃここら辺食べてきて偉いことだよ。もうなかなかエロいよな。しゃー。間違ったかも言うて。あれ、僕もね。ゆうちゃんの大いちょう。あ、いいね、この絵。ちゃん。